はいどうもこんにちは、ザワと申します。ラブクリア体験版実況を続きやっていきましょうということでね、今回はまあミスミリツちゃんのまあ最後のシーンですね。はい、じゃあ見ていきましょうか。膨らむ、へこむ、膨らむ、へこむ。これ何やってんだろうね。ペコンペコンと音が鳴り、膨らむへこむが繰り返される。うん、膨らむへこむ、膨らむへこむ。おうなんかゆっくり強調されるとなんかおうって感じになるけどね。ビードロを加えて空気を送る。あ、ビードロね。膨らむ、口を離す、へこむ。あの人のことを考えてみる。どういうこと？流れが全く読めなかったんだけど。あ、心の中で何かが膨らんだ。お？この気持ちは何だろう。何が膨らんだんだろう。ビードロに映る私の顔がいつもと違う。おう。なんだろうね、この気持ち。なんだろうね。その私に問いかけてみる。もちろん返事はない。ペコン。あった。あった。もう、あ、おう。私の気持ちはペコンらしい。ペコンですか。これなんて言ったらいいのかわかんないな。どういうこと。どういうこと。まあいいか。膨らむ、膨らむ。あの人の存在が心の中で大きくなる。膨らむ、膨らむ。楽しい気持ちが。明日は何が起こるのかって。どうしてだろう。どうしてあの人といると楽しいんだろう。お、面白い人。面白い人。時々大事故を起こすような滑り方をするけれど。そうですね。彼は私のことをどう思っているんだろう。彼、へえ、まあ主人公のことなんでしょうか。へこむ、へこむ。もしかしてただのクラスメイトって思われてる。あ、もうこれはもう主人公確定ですね。それはなんだか嫌だな。へこむ、へこむ。彼には好きな子とかいるのかな。いないでほしいな。なんか乙女心ですね。むーむーって。もしかしたら私は彼のことを少し好きなのかも。でもまだ多分ほんの小さな気持ち。もしかしたら友達としてなのかもしれないし。うん、この気持ちは膨らんでいくのだろうか。膨らむ、へこむ。膨らむ、へこむ。でも膨らむのは彼のことだけじゃない。お、のみか。のみか。すごく楽しい。もうここで参加してることが分かっちゃったっていうね。まあはい、まあつまりあのカルビさんはね、この人だったと、リツちゃんだったとね、いうことでしょうね。次は何を話すんだろう。膨らむ、膨らむ。この夏は楽しくなりそうな気がする。膨らむ、膨らむ。それにしても心の中でも膨らむ、へこむと繰り返すのはちょっとめんどくさい。もっと簡単な言葉にしよう。膨らむとへこむだから、うん、ふくへこ。ああ、ふくへこ、ふくへこ、ふくへこ。ギガ。はい、ということで、クリア体験版
ということでね、ミスミリツちゃんのエンドのね、もうまあモノローグというか見てもらったんですけれども、ちょっと不思議ちゃんすぎて反応ができないっていう、ちょっとごめんなさい、なんかおーおーっていう感じで、ちょっとね、なんか不思議ちゃんすぎてね、反応がしきれなかったんですけど、ただなんだろうな、こう自分の心というかのこう機微というかね、ものに対してこうまあ敏感というか、まあ膨らむとへこむっていう二つのね、まあ物理的現象をうまくこう利用して、まあ心が膨らむへこむ、まあ何かが膨らむへこむみたいなね、いう感じで、まあ自分の心境をねこう語ってもらっね、まあもらうというか、何ていうか語ってたんですけど、なんていうかな、まあ不思議ちゃんの中でもやっぱりね、なんかこう一本自分のことを理解してるというか、まあ自分と他人のことをこうしっかり分析できるじゃないけどね、っていうところもあったりして、あ、なんかこの子とね、どう主人公がこううまく付き合っていくんだろうっていうところがね、すごい気になる、まあまあ一番気になるかな今の段階だと。はい、今ね、小羽ちゃんと、まあ、エリちゃんね、二人、まあ、やってきて、まあ、三人目にまたね、リツちゃんを今やってるんですけど、今一番、まあ、この製品版で気になるのは、このリツちゃんですかね。はい。まあ、なかなか、こう、今後が本当にどうなるかわからないっていうところが、すごく、まあ、面白いっていうところがね、まあ、面白そうっていうのがあるので、はい。まあ、ここら辺もね、まあ、製品版、ね、見てもらえればなと。いうことで、もう最終的にこの締め方なんですけどね、もう毎回ね。はい、ということで、じゃあ、まあ、製品版買ってみてください。ということで、じゃあ、以上です。ご視聴ありがとうございました。ぜひぜひね、チャンネル登録の方も、もしよければよろしくお願いいたします。それでは、バイバイ。